こんにちは、えっちゃんです。はい、今回はですね、こちら UM のルームにある黒板にトリックアートを描いていきたいと思います。まあ、そもそもね、ここ結構フォトスポットみたいな感じで、こんな感じにね、結構いろんな絵を社員さんが描いてくれたりしているんですけれど、今回はせっかくなので、この大きな黒板にトリックアート的なフォトスポットを作っていきたいと思います。それでは早速やっていきましょう。はい、早速なんですけれど、まあ、チョークとかね、カステルを使って描いていきます。まずはここに大きい穴みたいな絵を描いて、その中から動物とか魚とか虫とか何かしらを出していきたいなと思います。まずは下書きしていきます。はい、なんとなく下書きができたので、ここからはカステルを使って少しずつ色をのせたいと思います。この丸い穴の周りはね、若干暗くして、で、ここがこの奥行きになるんですけれど、この下側は白っぽくで、上側は上から光が来るので暗い感じにしてあげると穴っぽくなります。この穴のこの影もなんですけど、動物や物を描いた時はその下に影ができますよね。なので、このお魚さんの下のあたりは影を作ってあげます。これがね、立体感のポイントになります。だいぶ完成に近づいているんですけれど、まだね、鱗の感じとかがまだできてなかったりとか、立体感をね、もう少し出していきたいと思いますので、鱗もね、指でトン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 として丸をいっぱい描くような感じで描いていきたいと思います。はい、ということで完成しました。ポイントはですね、ポイントって言ってもやるかどうかちょっとわかんないんですけど、やっぱりね、光がどっち側から来ているかっていうところを注意してやるのと、一番手前の部分を一回描き込んでパキッとさせて、一番奥の方はボワーっとあんまり描き込まないことがポイントです。普通の絵を描くときとかもそういう風に描くと立体的に見えると思いますので、皆さんぜひ絵を描くときのポイントにしてみてください。はい、ということで、こちらの動画が面白かったら高評価、コメントよろしくお願いいたします。 UM に遊びに来たクリエイターの皆さんはぜひね、この前で写真撮ってみてください。それでは皆さん、またねー。ねえ、ちょ、来て忙しいんだけど、もいや、もうほんと、これ見て、これさ、ここはすごくない？これもう、携帯で撮ったら、もっとすごいから。ちょ、はい、チーズ。お、見て、出ちゃってる。すごいね、お、出ちゃってるじゃん。ちょっと、チャンネル登録はこちらから。 Twitter、Instagram をチェックしてみてね。また翻訳のご協力もよろしくお願いします。よろしく。